お一人様ベイブレードゴッドレイヤー限定ランダム改造大会。はい、今回も一人でベイブレードガチで回していこうと思うんですけども、今回の大会のルールは、ベイブレードの顔であるレイヤー部分、一番上の部分ですね、コマの性能を決める、攻撃力を決める上の部分を最新の超絶シリーズ、超絶シリーズというとですね、このレイヤー部分に鉄、金属がねふんだんに使われてるっていうシリーズなんですけど、こいつを使うのではなく1個前のゴッドレイヤーシリーズで、ゴッドレイヤーシリーズっていうと何かっていうと、それぞれの部にですね個別の何でしょうギミックがある。例えばこのゴッドバルキリーだったらこのねスプリングが入っていて相手の攻撃を吸収したり弾いたりという、ゴッドキアビリティがあるんですけども、このゴッドレイヤーを使っていきますが、その他ディスクだとかドライバーに関してはふんだんに最新の超絶シリーズのから出ているドライバーやディスクを使っていくという形になっております。そしてですね、購入時の改造のまま使うのではなくですね、ランダムに改造を施していくと、いろんなパーツを組み合わせていく。ただ完全にランダムにしてしまうとミスマッチ改造が品質する可能性があるため、顔部分であるレイヤーと足であるドライバーに関してはアタック、バランス、スタミナタイプに個人的分類偏見で分類します。で、同分類内でランダムに決めます。例えばアタックタイプのレイヤーとが出たら、アタックタイプのドライバーの中からランダムに選んでいくと。で、重さを決めるディスクやフレームに関しては完全なランダムとさせていただきます。計24個のベイを6個4グループに分け、総当たりをまず行わせ、上位2位が決勝トーナメントに進み最強のベイを決めていきます。その他細かいルールはこちらをご覧ください。バトルのルールなんですけども、基本的には公式ルールにのっとって3ポイント選手にさせていただきます。まずは持久勝ちする、スピンフィニッシュ1ポイント相手を場外に吹き飛ばす、オーバーフィニッシュ1ポイント、そして相手をバーストコッパみじんにするバーストフィニッシュが2ポイントとし、3ポイント選手とさせていただきます。ただし2ポイント2ポイントで同ポイントで並んだ場合は、ここがちょっと特殊なルールで、その後2ポイント先取しない、連続で先取しないと、勝利とならないように、まあ、テニスのデュースと同じですね。さっき2ポイント連続先取した時に初めて勝利とさせていただきます。では早速、A グループ1戦目のベイから決めていきましょう。いやね、アナログですよ。この中にレイヤーが入っていまして、これを見ずに僕が引いていくという感じですね。まあ、まず、まあ、1個目のベイはちょっとねしっかりやっていきます。さいっアルタークロノス、素晴らしいいいベイですね。はい、続きましてディスク、さい、おー、天ディスクは強い、内重心でかつかなり重たいディスク、かなりガチめのディスクですね。いいディスクが出た。はい、お次はフレーム、だい、バンプ、強ない、強ない、アルタークロノス、これやばくない。フレームの中でもかなり重量級の、フレームですね。歯が多いので相手の攻撃を散らす、結構防御的な、防御タイプな、ディフェンスタイプなフレームです。アルタークロノスはバランス分類なので、バランスタイプのドライバーからランダムに、これおー、タワーかここでタワー引いちゃう。ですね、これは回転が力がある場合、時はですね、遠心力で高くなるんですよね。回転数が高いと、低くなる、低くなってバトル後半になって遠心力が弱まると軸先が伸びてですね、高くなって相手の攻撃をかわすという一応コンセプトのドライバーです。はい、これらのパーツを組み合わせてアルタークロノス10バンプタワーというわけわからん改造が1戦目から生まれました。続きまして、ドーン、相手はキラーデスサイザーが出ましたね。キラーデスサイザー、ここでねダブルインパクトっていう、絶対死ねえだろっていう感じのゴッドアビリティ、ディスクドーン、おー、アウター、アウターディスクですね、ガチめのディスク。外重心なんですけども、重心がですね外側にあるので、まあ、非常にスタミナが伸びやすく、まあ、強いガチな、今大会でも見るようなディスクですね。はい、アウターディスクはフレームつけられないのでフレームの抽選はありません。キラーデスサイザーはアタックタイプに分類されているのでアタックタイプのドライバー、
うわー、アンカー出たか、大暴れする。ここがラバー軸になってるんですけど、ここはまあ普通の軸先は普通のプラスチックなんですけど、ここはラバー軸になっていて、スタジアムの側面に擦るとね、急加速するっていうアホほど暴れるドライバーです。はい、3つのパーツを合わせてキラーデスサイザーアウターアンカーということで、アンカーのパワーにキラーデスサイザーレイヤーがついてこれるかというところが一つポイントになりそうですね。はい、アルタークロノスはスタミナタイプでいきます。アルタークロノスのゴッドアビリティは攻守が切り替えられるんですけども、あれどこだ、ちょっと待って、ここね、今青くなってると思うんですけど、ここが青い場合はスタミナで、ここ赤くすると攻撃になるんですけど、その仕組みは裏側、ですね、これ左右非対称になってるんですけど、形がちょっとこれずらすか、ずらすとですね、ここの肉抜き部分の割合がですね、こことここで違うんですけども、この重たい方、ビス詰まってる方にさらに詰まってる方をやると偏重心になるのでアタックタイプになると。で、バランスよく配置、こっち詰まってこっちも詰まってるという状態にするとスタミナタイプになるということで、今回はスタミナでキラデスサイズをボコりたいと思います。 3,2,1 ゴーシュッシュッ。さあどうなる、いや意外と暴れてない、軸先で周りをセーブしてると思ったら急加速していくが、アルタクロスしっかり避けていく。高さ変わってんのか、これ高さは変わってるか、いやーこれスタミナ勝負になってしまうとさすがにアルタクロスに分があるが、おーバーストしちゃった。いややっぱ強いんだよね、アルタクロスレイヤー。2ポイント先取はアルタクロノス。 3,2,1 ゴーシュッシュッ。水平気味打って、おー超烈な一撃、追い出した。塊がすごい勢いで突っ込んでくるキラーデスサイズオーバーフィニッシュ、1ポイント返した。 3,2,1 ゴーシュッシュッ。さあ当たるか当たるか当たるか、避けられていく。そしてヘロヘロなスタミナがもう残り少ない。低速バーストを狙えるかどうかというところになるけれども、さすがにアルタークロノススピンフィニッシュで3対1でアルタークロノスの勝利。はい、 A ブロック2戦目いきましょう。レイヤー、おー出た。スプリガンレクイエム、ガチですね、ガチです。ここが白い部分がラバーになってて、しかも両回転、相手の回転を吸収してしまうというね、このラバー部分で相手の攻撃を吸収して自分の回転にしてしまうという恐ろしい現環境でもトップを張る、ゴッドレイヤー、未だにトップを張ってるゴッドレイヤーです。ディスクドーン、お、11かな ?11 ですね。幅広重心で、重心の場が整った結構バランスタイプのディスクになってます。フレームドーン!ターンだ!裏表で付けられる、回転方向によって裏表対応できる、まさにスプリガンレクイエムのためにあるようなフレーム。スプリガンレクイエムはバランスタイプに所属しているので、バランス系ドライバー。クエストクエストクエストはですね、ここが吸盤になっていてスタジアムに張り付くんですよね。で張り付いてからここでベアリングで回るっていう、その場に居座るっていうタイプの、受けるまさに受けるタイプの、いやどうなんだこれ、面白いかも。はい、それらを組み合わせてスプリガンレクイエム、11ターンクエストですね。何このカスタムいや面白いでしょこれ。対するベイはシャギーン、おーこれは強レイヤーですね。トルネードアイバーン、ここがねフリー回転する軸になっていて、あいつの呼吸を受け流してしまうと、対バースト性能が高いスタミナタイプのレイヤー。ディスクドーン、これは10ですか、出ちゃう10、スタミナタイプに素晴らしい。フレームシャーン、ウォール、あーマジ強いなこれ。ウォールはかなり幅広で、これもね、裏表でつけられるんですけども、なんか台形みたいな形してるんですよね。だから下に幅広にするか上に幅広にするかっていうのができるやつです。擦りやすいんですけど、その分姿勢制御ができると考えるとかなり強いかもしれない。そしてスタミナ系ドライバードーン、うわエターナルだ。ここがねお皿になってるんですけども、それだけじゃなくて身長が低いんですよこのドライバー。だから低重心で非常に安定してる。ただちょっと今回
リフトフレームなんで擦らないかが心配、低い分擦りやすくなる。はい、これらのパーツ合わせてトルネードワイバーン、10リフトエターナルですね。横から見てもさ、擦るでしょこんなんっていう感じ、ちょっと心配。はい、3、2、1、ゴーシュッシュッ。さあクエスト、よくわからないところで張り付いてるが、これ当たれないと結構きつい。あ、フレームで殴ってるね、多分リフトのフレームで殴っている。今回回転吸収できるのか、この角度で回転吸収してるのか。一応スピガレグインは左回転にしてますが、地面に大きく擦り、そのままダウン。勝利したのはスピンフィニッシュトルネードワイバーン。ちょっと分が悪いかクエスト。3、2、1、ゴーシュッシュッ。できれば中央に落としてあげたいが、弾かれてしまってよくわからないところに行ってしまう。ケツを叩かれて、ここで回転吸収したい、ここで回転吸収したい、回転吸収してうまく生きていきたいが、どんどん体勢を崩していく。よくわからない動きだスピガレグゲーム。そしてまた地面を擦ってしまう。ヘロヘロになり、そのままダウン受けきれない。しかし結構スタミナも削れてたね、トルネードアイアンも削れてました。しかし、スピンフィニッシュで2ポイントリーチ。3、2、1、シュッ。今回低速シュート気味に勝負。シュッ。さあ、高速シュートでいまいち回転吸収ができなかったのと、すごいブレた攻撃をしている、すごいブレた攻撃してる。なので低速シュートで緩急をつけてみるが、でもちゃんとこれね、高いところで戦ってるからフレームで当てられてられますけども、その分吸収ができていない。肝心のラバーで当たれないという現象が起きている。ミスマッチか、これは。トルネードワイバーン全然楽勝の勝利、3ポイント選手ですね。さあ今回最後の試合、本堂が、おお、これはナイトメアロンギヌス、超絶レイヤーの先駆けと言ってもいいですね。ディスクと一体型です。なのでディスクと一体型の、そういうことですこいつの強いところはやっぱりですね、このふんだんな外側がメタルなので、もうメタルでそのままぶん殴れるっていう、もうプラスチックの攻撃じゃねえぞと、メタルでぶん殴んだぞっていう確固たる意志で、ね、この外側に配置された2頭の竜がね、ボコボコにしてくれるという感じですね。でロックが進むにつれて攻撃の質も変化して、最初はこの状態ですけども、ロックが進むとこういう状態になるんですけどね。そうするとここの大きな1枚刃2枚刃となって、重たい攻撃がね炸裂するという感じでね、とにかく出た当初ガチすぎるクソ強いレイヤー、個人的に大好きなレイヤーです。リスクは今回ありませんので、フレーム決めていきましょう。まあナイトメアロンギヌスのフレームってね、なかなか当たれないから意味ないっちゃ意味ないんだけど、はい、あ、スターフレームですね。まあいいんじゃないですか。平均的、どっちこの回転方向でも性能が変わらないという5枚ね、突起がついたフレームになってます。そしてアタックタイプのドライバーは、ほい、あー、ジョルトじゃねえかよマジでこれは運命めいたものを感じる。ジョルトはね、左回転でしっかりとスタジアムに食い込んで回れるっていうね、このナイトメアロンギヌスの後継機がね、素体で持ってるやつなんですよね。これをナイトメアロンギヌスがつけられるって激アツでは、おすごい。これ、パーツを組み合わせるとナイトメアロンギヌススタージョルトですね。いや、めちゃめちゃ熱くないこのカスタム、いいね。はい、対する相手、バーン、おお、これはブレイズラグナルク、個人的にクソ強ゴッドレイヤーの一角です、ね、もうこいつのね、ゴッドアビリティを取ってつけたような正直感じで、ここにですね、羽があって遠心力で開いてこう遠心力を強化するっていうのかいう名目なんですけど、まあ、こんな軽いやつがね出てきたところで遠心力強化もクソも正直ないと思うんで、こいつのねもっと強いところは、こいつスタミナタイプの結構昇降系のレイヤーなんですけども、ロックがバリ型なんですよね。だから要は対バースト性能が高いスタミナタイプなんですよ。そこが強い、もうそれがマジで強い、こいつに関しては。さあディスクは大事だよ、ドーン、8ダッシュかな、8ダッシュですね。8ダッシュディスクは、まあこの内側肉抜きされてる通りですね、外側に重心がある外重心の、ディスクなんですけども、ただの8ディスクっていうのもあるんですけど、8ディスクよりさらに外側にね重たい部分がついてると。ただその分総重量は8ディスクよりちょっと下という、完全上位互換ではないという面白いディスクです。よし、
てフレームですよと。なんだこれ、ヒットか、ヒットフレーム。この一箇所だけ、この下の一箇所だけ飛び出てるっていう、これでね、強烈な一撃を加えるっていうね。まあ、なかなか面白いディスクだと思いますね。重心も偏るだろうしね、若干なりとも。さあ、ブレイズ・ラグナルクは今回スタミナタイプに、スタミナタイプじゃない、バランスタイプに入れてますが、おー、マジか。なんだっけ、これ。エクステンドだ。エクステンドプラスですね、しかも。これ、パーツつけてるんで。エクステンドはね、相手によってタイプが変えられるやつでですね、ここを、ひねってあげることでタイプが変わるんですけど、一番上だとね軸先出ないで、かつ高い、全体の前高が高いんですけども、ここからね1段階ずつ下ろしていくと、ですね、真ん中のタイプがこれディフェンスのタイプですけども、ちょびっとだけ軸先が先端出てきてくれて、高さもそこそこって感じですね。で最後回し切ると、前高は低くなり、突起が完全に先っちょ出るので、スタミナタイプの挙動をするという感じです。こいつですね、スタミナタイプ以外は基本的にくっそ暴れる、あれなので、あれでそれなので、まあ相手のベイ見つつね、ここの高さを変えていきましょう。はい、これらのパーツを組み合わせると、ブレイズ・ラグナルク8ダッシュヒットエクステンドプラスという感じで、いやこれはガチめだね。これとあれか、ナイトメアロンギスどっち勝つんだろう。やっていきましょう。3、2、1、シュー!シュー!あー、意外と当たらない、意外と当たらない、意外と当たれない、意外と当たれないが、回転力が収まってきて、中央で綺麗に回るな、エクステンドプラス。そんな感じだったっけ、そんな感じだったっけ。しかし、ここで殴る、結構強烈な一撃、壁にぶつかるが、回転力はまだそこそこ生きている、そぎ落とすまでには至っていらず、ここはスピンフィニッシュは、ブレイズ・ラグナルクですね。意外とでしかしダメージを受けていた。3、2、1、ゴー、シュー!シュー!うわー!どっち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 ?え、どっち?マジで?ブレイズ・ラグナルク耐え切って、ロスト、ナイトメア・ロンギンスのバーストフィニッシュですね。マジか、かってぇな、ロックは?まあでも2は進んでますね。2は進んでるけども、まさかのストレート勝ち、やはり強いブレイズ・ラグナルクのロックの硬さ。